普段とはちょっと違う大衆的なメジャーセブナー、はい、メジャーセブナーって聞いていただきたいと思います。こちらでございます。ドラマティックレインが始まってもおかしくないですから。濡らした構造が始まったんですよね。83年なんですけど、83年だ。僕のでも中学1年だったんですけど、あの課外授業で遠足みたいな感じでみんなでバスで移動していくやつが、はい、その時にあのみんなで歌ったんですこの歌好きすぎて、みんなが好きすぎてこの歌っていうのはそのサスペションって俺あんまり分かってなかったんですけど、疑惑みたいな意味なんですって、はい、疑いというか、はい、そういうこと、権威にかけられてるね、はい、夏の権威、疑惑みたいなことですよ。で、男の人が自分の、まあ、好きな女の人が浮気をしてるんじゃないかと、なんか疑ってるような歌を課外授業で中学生が「なぜ I can say that's right!」その行為自体がなぜですよ。そうですよね。まあ僕大好きなですね、林哲司さんが作ってる曲でございまして、はい、詩は勘違いさんです、はい、黄金のコンビですね、これはね、そうですね、はい、このプロダクトを自体を率いてるのはプロデューサーの藤田浩一さんという方でしてね、はい、藤田さんからの命を受けて林哲司さんとかと共にオメガドライブというものを結成して、でこれからシティポップというものを大衆受けするものを作りたいんだということで始めたのがオメガドライブらしいんですよね。これはあの林哲司さんがおっしゃってることなんですけど、藤田さんから一番最初に杉山清隆さんというボーカリストを別のバンドから引っこ抜いてきてオメガドライブとドッキングさせてデビューさせるにあたって曲を作ったんですけど、これだと本当にそのなんていうかな、当時の西海岸風すぎるとか、アメリカの風が漂いすぎてるとか、おしゃれすぎてるんじゃないかということを言って、こういうふうに言ったらしいんですよ。もっとドメスティックな泣きのメロディーを頼むと。で、もっと日本のフロアできっちり歌われる曲を作ってもらいたいということだと思ったと林哲司さんはおっしゃってるんですね。林さんが、後に例えば勘違いさんと組んでやる、悲しい色やねとかにも、音像とか音響上は割とおしゃれな感じのムードにしてある、うん、全然おしゃれ、メロディーとか歌われてるテーマ、歌詞の内容とかっていうのは極めて日本的なものであるとか、うん、そういうバランスの取り方をしてるんですけど、やっぱりここでも言うユーミンさんとか達郎さんとか、作家性が強いアーティストの唯一性とかオリジナリティよりも、誰もが感情移入できるその廉価版と、うん、っていうことで意図的にみんなに広く使っていただきたい JAOR 的なものを、藤田さんが林さんと共にやらせていたのがこのオメガトライブだったんじゃないかと思えば、どれだけみんなが普及してたかっていうので、先ほどのエピソードで言うと中1の僕らが課外授業で歌ってんだよ。それそのやっぱり邦楽度が高いから歌うんだ。そうなんですよ。ユーミン歌えないですよ。歌えない。
歌えない私高校時代バスの中でですねマイク回ってきてですね高気圧があるって言われたしダメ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 バス酔いする人間も出たりして高気圧がいやいやダメダメダメシーンおえダメですで僕あのこの死後発掘されたマキタノートにねサスピション疑惑感っていうものをはいメジャーセブンでやっぱ僕はここは素晴らしいなとかって言うんですよ、はい、My summertime love suspicion、はい、ってなってるところの音がやっぱ7番の音なんですよ ね、 やっぱねあじゃあもうザ・メジャーセブンスって感じなんだそうそうだからさっきの死の音が出てるってことですねそう死の音がやっぱだからねちょっと疑惑チックな音に聞こえるんですよあマイサマーチャイルラブサスピションって言ったらちょっと解決しちゃってるんですよ問題がなるほど解決しちゃうシャプキン疑ってたけど大丈夫だったねみたいな感じでサスピションだと解決してるし大丈夫って気持ちになっちゃうでしょ、ね、それがサスピションって言うとなんだか気になるやっぱり疑ってる俺みたいな感じがいやいや出るんですよあなるほどそうだメロディーでちゃんと7度に当ててたりとかすることでってことで言うとさっきまでの愛はかけろとか初恋とかとはちょっと違った意味で意図的に歌詞の意味とメロディーをちゃんとつなげてやってるっていうのが素晴らしいんですよ、はい、このね C メロのとこ聞いていただきたいんだよねここが気が変になりそうさ史上最も優れたメジャーセブンその歴史その曲しかないじゃないですかいいですよもう一回言いますよ気が変になりそうさ史上最も優れたメジャーセブンの使い方その歴史も薄っぺらいですねすごいと思う俺もう本当毎回だから こういうポイントとか2人で作って勝手に取り当たってるおじさんだけどコードで言うとこれ一応 C を基調にしてみますけどね、はいはい、こんな気持ちじゃ気が狂い F マイナー6、はいはい、この後にサーのところですね、はい、メジャーセブンだけどですねいいですよ、はい、こんな気持ちじゃ気が狂いここのメジャーセブンの、はい、もうなんかこう気持ちと裏腹じゃないですかまるでこうお天気雨にバーッと降られながらなぜだーみたいなみたいな日本にはないなんかスコールが急に降ってきてその中でカラッとしたね気が狂いそうしたでこの後に E7 ですよ Tell me why なぜだこのメジャーセブン頂上決戦ですこれめっちゃ楽しみやなこれまずは現チャンピオンのこちらの曲を聴いていただきたいと思いますけどもね2コーラス目が終わった後に出てくる C メロのカーンとくるとこがあるのでそこを注目していただきたいと思いますけどもねして、すごく打点の方が高いと思うんですよね。こんな気持ちじゃ
日が来る磯野の名前と放送上の不適切なバンドがあるので変換しますけど、ちなみになりそうな市場で一番優れたメジャーセブンの、ポイントです。これがサウンドにしてもメロディーにしても気持ち、だから歌詞の中の気持ち全部音分一致してスパーンと当たってるから、でスパーンとしてるんですよ。でその後にセブンスで Tell me why誰だっていうところにこう着地するっていうところはね、素晴らしくレベルが高く僕は感じられるわけですね。いつかですね、ドシソの研究っていうのをやりましたね、やりましたね。ドシソ、ドシソってやると夏の空気がするっていう話をしました。あ、そうでした、どうでした。例の安全地帯と井上陽水の夏の終わりのハーモニー。はいはい、あ、もう涼しい。涼しい。なんとなってしましたね。ほんと、氷がカランって言ってるよね。ね。言ってるよね。うん。バンヘイレンのパナマもやりましたね。あ、やりましたね。っていう風に、あの音列でいきますと、ドシソっていうね、その研究のパート2でございます。私ね、やっぱり研究者としてはまだまだだということを感じました。まだまだ。こんな夏な曲で、うん、こんなドシソあったじゃないかっていう風なことをですね、ちょっとね、後から知ったんですよね。イントロからドシソが炸裂します。お願いします。まあ、忍びに。ほら、ドシソ。うわ、人生実は終わりしたばかり。うわー、そうなんだ、イントロから。季節はずらの明日が一番すれ違う脱出モードに顔を沈めた君は来たしてしまったね。危険な恋に走った聞きました。これそうだったんだ。で今までの、 夏の終わりのハーモニーとか違うのは、あれはバックはメジャーコードだったんですよ、うん、これはバックがマイナーコードでドシソっていう、うんうん、マイナードシソ、マイナードシソ、ちょっと Em7 ジャーン入れられます。 Em7 いいですよ、やりましょう。あ、悲しい。なるほどなるほど。だからちょっと湿ってるんですよね、うん。あとね、私が今回言いたいのはドシソの話に加えまして歌詞ですよ、歌詞。ダッシュボードに顔を沈め、あのね、杉山清隆とダッシュボード問題でしょ。ダッシュボード多いんですよね。ダッシュボード何ぐらいじゃダッシュボードが絡まってくるんですよ。ダッシュボードは車のあそこでしょ。車のなんかこういうところですよね。こういうところ、なんかこういうところあそこに顔を沈めるってどういう状態。よっちゃんゲー吐いてんの。もしくは交通事故。後ろからついとる。もっとありましたよ、杉山清隆とオメガトライブ。シドソ。シドソ、あ、配列が変わりましたね。あのね、ドとシとソの順列組み合わせを今日あります。あー。あー、はいはいはい。なんか夏っぽいですね。あ、そっかそっか。なんか、すでになんか、いくつかの曲がなんかちょっとサブリンが。杉山清隆、オメガトライブあるじゃないですか。シドソ。あ、ビコン。
ここか。あんで前回あのシーサイドラウンドとかをね例に出しまして、はい、ドシソっていうのはあのっていうあの沖縄音階だって話をしました、はいはい、だからドシソっていうのはなんか沖縄っぽい感じっていうのがサブリミナルにあるのかもしれない。歌詞別に沖縄とは関係ないですよこれね。関係ない、うん、ですけどもこの聞くとなんとなんかちょっと夏の感じ。あーいやー、うん、っていうのでオンリーユーっていうから、ね、二人の夏物語感があるわけですよ。すごいですね。なんでこれ涼しく感じられるんだろう。涼しさというか夏というかこの研究をまた重ねていけますのでぜひですねこれ私の独立だとですねなんかこの研究っていうのがやっぱりね進まないので、はい、東京芸術大学作曲学科ドシソ専攻とか今年のカセットテープ大賞の発表に移りたいと思います。大丈夫でございます。さあということでカセットテープ大賞栄冠は誰に輝くのか。いろんな曲がありましたね、はい、ということで今年で4回目カセットテープ大賞に輝くのはこちらです。サマーサスピションにこの曲を受賞させてみたいということで選びました。ありがとうございます。本当にお世話になりました。よく考えたら、まあ、坂本春ボーイグレイ、まあ、あんまり本編と関係ない感じだからむしろ関係ある方ですか。確かに確かにこれまでからだってここに完全にだって我々これ利益共同体みたいな感じこの選定にサスピションなし透明性この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。ただ不可能をあらゆる不可能を実現させてたら分からんカセットテープミュージックじゃないですか。もしかしたらもしかしたらなんかあるかもしれませんし、ね、もしよければ杉山さんなんか、渋谷から塾近辺に来る機会がありましたらあんまりないと思うんですけどねあのハワイからねこちらに来る機会がありましたらぜひともね BS12渋谷のどっかにございますから見つけて来ていただいたらちょっと受付のところに置いとこうかな結構サクッと取るサクッと取るというわけでございまして2020年今年ここまでまた来年お会いいたしましょう。さよなら。良いお年を。メリークリスマス。
明けましておめでとうございます。奥さんザ・カセットテープミュージック21年おめでとうございます。今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いいたします。2021年ありがとうございます、はい、一発目でございますよ奥さん、はい、そしてこのエレベーターホールということでございますから、あらもうゲスト臭いですねそうですね、こちらに椅子が、はい、大丈夫なんですか。僕大丈夫じゃないですよ。素朴な疑問なんですけど。なんかいけてたら空気読めないからこのスタッフ。頭おかしいからね。ということでございまして、早速ですねご登場願いましょう、はい今回のゲストはこちらの方です。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りいたします。ということは、ということは、来ました。いや、本物ですよ、奥さん。奥さん、いろいろこの経緯は僕はしてました。そうですか。納得してます。本当ですか。納得していただいてです。そうなんですよ。第4回日本カセットテープ大賞受賞ということですけど、ちょっと喜びのコメント。まあ、カセットというのは僕らの世代ですから、ね。カセットね。それを代表させてもらえるのは本当に嬉しく思います。いやー、ありがたいことでございます。いやー、杉山さんですよ、こんちゃん。さあ、ということでございまして、今回杉山さんを呼びしてお送りする、はい、今回のテーマは、はい、僕の音楽でございます。拍手。僕らのっていうのって聞いたことあるんですか。完全に断定で。ちょっと杉山さんの僕の音楽もうね、本当にね、小学校5年で僕がビートルズをたまたま友達から教わって聴いて、うん、もうそこからハマっちゃったんですよね。で、そうするとビートルズからいろんな音楽を聴くようになって、ありとあらゆる音楽を通じてきてるので、うん、こういう曲に影響されましたかっていうのも分かんないんですよ。ありすぎちゃって、あれもこれもそう、いろんなもん、いろんな要素を影響されてるんで、で、考えた時になんかやっぱりその音楽に出会って、うん、ガーンと開眼した時に、うん、やっぱり一番身近にあったのはラジオのヒットチャート、あーやっぱそこら辺がやっぱ原点になるのかなと思ってちょっと選びました。楽しみです。はい、まず最初ですね、はい、どの曲からいきましょうかね。はい、はい、じゃあこちらの曲ということで、これあの、はい、必ず押すというか、押してください。押してください。押して仕事です。はい、失礼します。時給で働いてます、ね、あ、そうです。押し方がまた美しいですね。できましたね。
とその多分70年ぐらいだと思うんですけども、はい、ラジオで、うん、まだ FM なかったですね、今ね、はい、日曜日の朝、はい、8時から、最初は多分邦楽だったのかな、ベスト10番組があって、はいはい、でその後30分後に今度洋楽のベスト10番組があって、はい、それを必ず毎朝日曜日、はい、自分の布団の中で聴いてたんですよ。それでやっぱいろんな楽曲を覚えて、その中でもこの曲はもうそれこそショッキングっていうか、なんか清高少年どこのあたりがすごいやっぱりね、店長ですよ。メジャー店長、ね、メジャー店長、ね、これ聞いたのデー前なんですよ、それがデーになるんですよ。同意帳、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 どうぞ、さすが、いや本当やっぱミュージシャン、僕らあのこの番組で、ね、そんなことばっかり言ってるんですよ。いいですね、店長とか大好き。そうなんですよ。ラジオは、曲はどこでした、それ日本語ですよね、はい、ロイシエムさんですか。そうです、あ、そうです、そうです、無事や、無事や、いや歌謡ベスト10で、その後か先にポップスベスト10は亀渕さんから、亀渕さん、そこは亀渕さん、仮面団子の、そうですね、もしかしたらその藤谷歌謡ベスト10はルックの空き箱に応募しますよね。あ、そうです、確かに、確かに、分かんない、分かりやすい、響いちゃってなかなか響く人いないんですよ。いや、だんだん死んでいきます。そうなんですよ。どうですか、とんちゃん、これ初めて聞いたと思う。初めて聞きました。でもかっこいいし、なんか覚えやすい、一回聞いたら耳に残るっていうか、なんか今の楽曲のなんか作り方も似てるかなと思うんですけど、最近の、ね、サウンドとかさ、サウンドはやっぱこういう洋楽とかの影響はすごいやっぱ強いんですか、ね、そうですね、特にやっぱりギターリフとか、うんうん、さっき思わずやってましたね。ギターのフレーズでダダダダっていうのがね、ああいうのがフッとこう耳にフックとして入ってきますよね。で当時のそのやっぱ日本のチャート、だからまあその番組の中でも、前半は日本の曲とかのトップ10をやってた、はいはい、歌謡曲の系のその日本のチャートのやつと洋楽はやっぱ違うなとかって思ったもんですかね。やっぱ全然違いますよね、特にこの時代は両方聴き比べちゃうと、あ、これこの曲そっくりじゃんっていうのが日本のヒット曲にはあったんですよ。すごくあったんです。今でこそなんかいろいろ言われますけども、あの当時から日本の歌謡曲はちゃんと洋楽をオマージュじゃないですか、して、そこからどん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 こう力をつけていったんじゃないかなっていうのが分かりやすいんですね。はい、その当時僕その少年時代というか中学生ぐらいでしたけど、はい、オメガドライブでこう颯爽と、杉山さんがこう出てきた時に、はい、なんかこうやっぱ新しい感じとか、それあとアイドル性って言ったらおかしいですけど、なんかアーティストでもなんかちょっと怖い感じのイメージとか全然違う爽やかな感じ、怖くはなかったですね、そういうのがあったんですけど、はい、ぶっちゃけ表になられたでしょ。いや絶対そんなことないわ。世の中の音楽でもモテ系と非モテ系ってあるんですよ。いやいやいや、あのね、いや杉山清太さんはモテ系ですよ。違うと思うな。牧田さん、チャゲさんじゃないんですよ。チャゲさんはもうこれぐらいの分数でちょっとエッチなはずじゃないですか。今日は爽やか杉山さんってシティポップですか。シティポップっていうかね、本当ね、あの僕らの時代は、はい、アイドルっていうと、うん、やっぱ野口五郎さんとか、うん、秀樹さんとかまだバリバリやってた時代、やっぱりそうスッと背が高くて、はい、かっこいいっていうのがやっぱり、まあ、一般的な、僕らみんなあの背で低かったし、なんかチャラチャラしてる感じだったんで、俺らがテレビ出てていいのかよっていうのはずっとありました。いやかっこよかったですよ。いやいや、ジャケットで、それはジャケットまだかっこよかったですね。全然ジャケットでもサングラスバシーって、その発言にサスピションがありますね。曲にも紹介していただきましょうね。さっき止めたかったです。あの、なんかこれですかね。様式日っていうことですね。様式日ですね。はい、じゃあ参りましょう。2曲目でございます。She's all you'd ever want. She's the kind of like to flaunt and take the deal. But she always wants a place. She's got style, she's got grace. She's a winner. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Talking about that little lady. And the lady is mine.
真逆の感じのこと言ってます。武藤潤三さんですね。武藤潤三さん。びっくりした。武藤潤三ってどこにいるんだろう。当時流行った。ちょっと業界の匂いが。すみません。シザーレイディ。シザーレイディ。はい。あの、ポール・マッカートニーのね、僕はボーカルがすごく好きだった。あの人って場面によって全然声が変わる。声全然違いますよね。変わるでしょ、ね、グーッてガタル声になったりとかすごいなと思って、そんな時にこのトム・ジョーンズを聴いて、その歌の力みたいのに気持ちがグッと、演奏よりも歌ってすごいなって思ったんですよね。でこの曲ガンガン聴きまくって、でこれ後半あの通行道の中でずーんとこのトム・ジョーンズがフェイクを入れるって、それを一生懸命覚えて。うわ、嬉しい話。聞きましょう、聞きましょう。聞きましょう、聞きましょう。うん。あの、おかわりタイムですからね。あ、そうなんですか。はい。やりましょう、やりましょう。違うテイストっていうのを覚えて、うん、でそこから今度ソウルミュージック入ってくるわけです。フェイクとかの存在、はい、普通にあるメロディーとは違うところでね、うん、そういうなんか変えていくっていう、で盛り上げていく、うん、ああいうのを学んだんですよ。そうですね、この曲で本当に最初にガーッと体に入りましたね。でも当時あまり日本でトム・ジョーンズのこと聞いてる人とかいなかったんじゃないですか、お仲間とか。ああ、まあ子供でしたからね。全然すごい早熟な。まさかトム・ジョーンズが影響してるなんて思ってなかったじゃないですか。世界ロックボーカリスト地図があったらかなり離れてますよ。杉山清隆とトム・ジョーンズ。そうですね。離れてます、ね、思ったよりごったにですね。はいはい、シティポップのイメージって言いましょうか、さっき言ったみたいに白いジャケットでシュッとこうね、うん、彗星のごとく登場した感じがあって、全くその黒っぽい感じとか、ね、うん、ファンキーな感じとかっていうのが全くなかったんで、それもすごく言われますね。だからもうあれはあのいわゆるその切り取った部分ですから、オメガトライブの世界って、うん、あれはあの音楽を表現するにはああいう歌い方が一番良かったけど、それこそ藤田浩一さんが、はい、うん、春な声を春な、抜けっていう感じ、ずっともレコーディングなの。ホームズだったり、またいい、いただいちゃいましたね。ここにこういう本がありましてね、杉山清隆オメガトライブ35年目の真実。面白いですよ。僕は面白いところだと、トライアングル藤田さん。藤田さん、すごいよですね。とんでもない人でしたね。どんな人でした、第一印象。いやもうね、もう本当にワンマンな、俺がやりたい音楽がこれなんだから、お前らはそれをやるんだっていうのはちゃんと分かってて、うん、だから俺たちもじゃあ分かりましたっていう感じでついていく。ああそうでした、はい、だからあの例えばデビューした時に取材とか増えるじゃないですか。で朝、うん、今日はお目当てられる皆さん何食べたんですかって言ったら、いくらあの味噌汁とご飯でもクロワッサンとカフェオレと言えみたいな、そういうことをすごくこう追い詰めるように言われましたね。へはい、うちの牧田がね、はい、あのサマーサスペシャルの気が狂いそうでしたっけ、はいはいはい、気が狂いそうだ気が狂いそうだ気が狂いそうだ、あそこ最高なんですけど ね、 そうですね。でもそれはああいうだからこうピークなところがあるのはちゃんと抜いて歌ってるところがあるからあのいいんですよね、それ多分ね、ギャップがね、はい、だと思いますね、うん、ガナったりシャウトしたりする、絶対なかったです。だからライブはもう水を得た魚のようにガナってました。フェイク入れまくりとか。あ、そうなんですか。でもね、だから僕確かラジオだったと思うんですけど、まずオメガトライブとかの印象が一番強かったじゃないですか、はい、でああいう感じのおしゃれなこうシティポップスの感じとかがあったイメージが、で杉山さんがラジオかなんかでパーシー・スレジの男は女を愛するあ、はいはい、かなんかをめっちゃ流れてすごい好き
ていう感じで紹介してたのを覚えてて、あ、ソウルだよなと、ソウルとかも気になってた人なんだってことを初めて認識した時に、そのなんか商業としてもうなんつうかちゃんと音楽ね、うん、こう日本のフィールドでちゃんとこう提供するっていう気持ちと自分のバックボーンで聴いてた音楽との、こういろんなこうギャップがあって現在のスケム教とかっていうのはあるんだとかって自分は初めて認識したのがあったんです。うん、そうですね。とにかくいろんな音楽が聴いたのは確かなんですけども、デビューをしてああいうふうにヒットチャートに乗った時に自分たちの役割っていうのをちゃんと分かってないとダメだってことも言われましたね。役割、はい、自分たちがどういうことを求められて今この楽曲を歌っているの か、だから自分がやりたいものとそうでないものっていうのがあるんだっていうところもやっぱり教わりましたよ。確かに物の本によると、その藤田さんがもっと泣きを入れてなんとかっていうふうに林哲司さんに指示をするわけですよ。ただ僕らリアルタイムでサマーサスペクションのテレビ見たときに、ああおしゃれな海っぽい洋楽っぽいって感じがして、なんか今から考えるとあれよりももっとおしゃれな林哲司イメージだったりするとね、人懐っこくなると思うんですよね。ちょうどいい具合のシュッとした感じっていうのが藤田さんの意図だったんです。林さんはやっぱり洋楽なんですよ、本当に洋楽なんで、スルッと作っちゃうともう愛嬌だなって終わるんですけど、そこにその藤田さんの求めていた日本人好みのちょっとした泣きとかね、そういうのを入れることによってやっぱ世界になってきたんじゃないかなと思いますね。いやー、いろんなだからそういうふうにしても計算したり、まあ、カットも含めてですけど、すごいプロデュースを理解してやられた、ね、理解というかもうやってなきゃしょうがないんでね怒られちゃう、怒られちゃって、怒られてたっていうのはで信じられないですけど、ね、シンプルな質問ですよ。怖かったですか藤田さん。怖い、あとね、怖いというかしつこかったです。いやいや、見たいですね。3曲目に参りましょう。はい、はい、3曲目選んだのはこちらでございます。お、私まやうちなぬ小座のまちるやいびしが中の町んかいやがかとる一平ぼちらわらばやさぐすよくてんはちちみそりよぼちらわらばのどついむにちんなみぬちがいやがまんそうきよ疑わぬ意味はわかってきれ例えば泣き虫にはなちぶさバカヤホにはとっとろ日本語よりも新鮮なうちな愚痴を使うよ遠ぬゆうから山つぬゆう山つぬゆうからアメリカへアメリカゆうからまた山つぬゆう昼間さ変わりぬくるうちなが好き明日の自分を生きるよりも今の一時を生きてゆくそんな姿が何よりも生きてる証にならねえかよ。いやー、シティポップですね。いやこれ僕知らない。そうですか。佐渡山豊さん、沖縄の、まあ、フォーク村の方なんですけども、エレックをやっぱりガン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 こう弾まくってたらこの佐渡山さんに出会って、で最初やっぱ言葉が分かんないですから、そのタイミングでたまたまガッツっていう雑誌が当時あってありましたね。ガッツ、それで、はい、この Do You Me っていう楽曲の歌詞を全編30番ぐらいあったかな、それ見開き2ページ分ザーッと歌詞が書いてあって、で最初は全部内な口なんですよね。でそれをちゃんとこう日本語の言葉に訳して、それを読んだ時に沖縄という島は知ってたけどもどんな島かわからない、当時まだね、こういう風に成り立ってきて今沖縄の人たちはこういう思いで生きてるんだっていうのを杉山少年は知ったんですよ。
この後どんどんその生きていくっていうのは、これだけいろんなことがあって人間は葛藤しながら生きていくんだみたいな、里山さんの言葉でたくさんの詩が出てくるんですよ、うん、それを全部、ああなるほどなっていうふうに子供の頃に感じた曲です。アメリカから沖縄が返還されてもまだ問題が残ってる、作業アメリカのっていうところの話ありましたけどね、でこの曲をもうひたすら歌いまくって、そうですか、いまだに全部すり歌えるぐらいなんですけども、ね、歌ってましたもんね、はい、今ね聞いて、何年か前に僕沖縄の友達たくさんいるんですけど、宮古島に遊びに行った時に4月9日にフォークの日って言って、で宮古島のまあフォークシンガーが集まってイベントやるんです。でそこに僕呼ばれてって、いきなりこれ歌いだしたらみんなが何で杉山さんがって言われたぐらいこんなにうまく、はい、いよいよもうなんか杉山さんのイメージと違う曲が、今日全部違いましたけど全部いい意味で裏切られてくから、そうですか、こういう歌詞のなんつうかメッセージ性みたいなものとかにも結構あの感化されたという、そうですね、やっぱ拓郎さんとかが当時人気があって、あ、宮下拓郎のそのメッセージソングっていうのとは全然目線が違う、抑圧されたものを爆発していくっていうのがものすごくリアルだったんですよね。でちょうどその僕漫画も好きで、手塚治虫さんが結構そういう世相の漫画を描いていて、沖縄の海が汚れていくっていう漫画って、ちょうどそれ読んでいた頃で、そういうことかみたいなね。いや多感だな杉山少年。杉山少年これメジャーセブンとかの世界じゃないからね。はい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 、今のあやまな B7 ですからね、もういわゆるそういうもうマイナー調のコードで、はい、で3フィンガーで始まって途中から盛り上がってものすごい、また途中でグルーヴかかかかってね、悪魔は哀れむ歌けになるんですよね感じの、はいはい、心とかがこうガンってなって、はい、ですごい内田口が急に日本語がこう響いてきて、すごいメッセージ性を感じますね、はい、いや杉山さんのことだからね、ボドス・キャックスとかね、そうマイケル・フランクスとかもシティ・ポップ祭りなのかなと、もちろんそこら辺はもう持っとってるんですけども、それはもうある程度の年齢だったからで、まあ、多分自分の何だろう思いが一番詰まってるのはこの小学校から中学生ぐらいかなっていう雑食性というか、何でもいいものは聞いてやろうとか摂取してやろうっていう、そうですね、だから今はすごいハマってるヒップホップとかね、ああそうですか、はい、ヒップホップ自分じゃできない、やらないんだけども、はい、すごい世界だなってずっと朝から晩までヒップホップ聞いてましたね、そうなんですね、後半、はい、は僕とスージー鈴木さん二人がですね、はい、それぞれ杉山さんに聴いてもらいたい曲ということで、はい、まあ僭越なんですけどね、僭越ながら、はい、わかりました、まずはスージーさんから参りましょう。この前ね、あの一緒に牧田さんとスージー鈴木と林哲司さんでラジオ番組2時間やってですね、はいはい、シティポップで語ったんですけど、はい、謎な人物がもう一人残ってましてですね、カン・チンファという人です。ああ出た、この人はどういう人なんだろうなっていうふうにインタビューとかもあんまり残ってませんし、うん、で杉山清貴&メゴトライブのあのね、君のハートはマリンブルー、うん、夕日を集めるツイードのジャケットね、夕日がこう来て君の背中にかけるそうですね、おしゃれな詩書く人なんですけどね、次の曲もカン・チンファの作詞でございます。はい、渚のハイカラ人形、キュートなヒップに好きだけ、渚
最初にカンチンファって名前を知ったのは、はい、山下久美子さんのバスルームバスルームだな、ね、いい詩だなって思ってた。それまあデビュー前ですから、うん、僕はね。でオメガトライブの時にカンさんになった時に、はい、もうやっぱり俺喜びましたよね。書いてくれるんだ、あの人が書いてくれるんだと思って、あのね詩をファックスでスタジオに送ってくるんですよ、はい、で結構独特な字を書いてあって、必ず写真をつけてくるんですよ、それがなんかその歌う時に譜面台バッと歌う時にその写真がモノクロでコピーしてあるだけなんですけども、はい、そのあるとないじゃ全然違うんですよね、イメージできるもの、はい、ちゃんとこうなんていうかこうビジュアライズされてるというかイメージが見えた状態で共有するっていうことですよね、うん、そうですね、はい、すごい分かりやすかったですね。ご本人の性格とか人柄とか、ね、でも本当にね打ち合わせぐらいでしかお会いしてないんですよ。 あんまりベタッとこう粘着してないですね、はい、してないです、してないです。だから本当に数回しか会ってないんじゃないかって、そんな記憶です。林哲司さんとはなんか、林さんはもうなんか身内のようにずっとこれね、ちょっとまあいろんな意味でちょっと世の中に問いたいんですけれども、うん、前々から思ったんですが、ショッキングブルーのヴィーナス問題っていうのがありましてですね、ほうほう、ちょっとやっぱりショッキングブルーというのはヴィーナス、ね、ちょっとこの曲を聴いてみてください。ヴィーナスでございます。ショッキングブルーのヴィーナスっていうのはですね、1970年の2月20日に発売されたんですよ、うん、ちょうどねその3ヶ月前に日本でこんな曲がヒットしておりました。あ、なるほど、そうだい、ブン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 、帰りの森陰で遠くに駆け寄りチューをした、セーラー服のおまけなと甘いキスが忘らりょか、それズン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 ドッポズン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 ドッポ、毎日通う、いやーすごい、ちょっと感動しましたよ、ドリフのズンドッポ、ズンドッポですね、1969年11月1日ショッキングブルーのヴィーナスは1970年の2月8日、うん、だからドリフの前なんですよ、うん、ショッキングブルーが多分ね日本に来て、うんあのボーカルの女の子がね、うん、日本放送でズンドコ節聞いて、うん、そんなのいいんちゃうかと思うまたそのパターンがやっぱ、あの、実は種を明かすと、これは、
69年の7月に向こうで発売されてますから、あのショッキングブルーのが実は先なんですけど、とはいえこのドリフのずんどこ節っていうのはなかなかおしゃれじゃないですか。そうですね、すごいな。リフでブルーノードが入ってるんですよ。キスが忘れるかしたりみたいなマッシュアップできるよね。チェキラー。それでは私でございます、私はですね、はい、杉山さんといえば、はい、最大は、あの声ですよ、はい、あの艶やかな声、もうこれがね本当に憧れたもんでございますね、本当にね。ということで、僕はあの声フェチなんですけど、はいはい、いろんな声とかをこうなんかもう採取してるんですよ。これはこの声はねいいんじゃないかなということでですね、一個一個ねこれまあいろいろ集めてきてるんですが、はいはい、今日はおそらく杉山さんがご存じないアーティストですね、はい、紹介していきたい。題して2代目杉山清貴を探せ。杉山さんの歌われてる楽曲とかはこのアーティストにですね、もしカバーさせたらいいんじゃないかなってことを頭に思い描きながら、聞いていただけたらと思います、はい、聞いてください、はい。違うところからですね、この声いいんじゃないかなとかってちょっと紹介させていただきたかったです、はい。1993年生まれのメンバーでして、最近ですね。まあ全然昨日もう安心しました、本当にね。90年代前半のことまた最近扱いするっていうのはもう我々はそうですもんね。平成は昨日、そうですよ、もう昨日のようなことですから。このバンドはですね、2016年、2017年、2年連続してサマーソニックにも出演していて、日本にもかなりファンがいるんですが、一時期は、韓国のサチモスというふうに言われたりもしまして、まあ、サチモスっていうのも今の若い世代 の、まあ、そのシティポップがこう流行っていた一つの象徴的な存在としているということなんですけども、彼らのこの兵庫からもですね、まあ、片方のこれ世界的な潮流としてこういったサウンドっていうかこういった雰囲気、こういったコードワークとか、こういったものとかがやっぱりこう若い世代が、踏襲した上で再解釈でこうなんかやってる感じもしませんか、うん、といった意味では、まあ、韓国のサチモスと言われることもなんとなく分かる気はするんです、しかしですね、このリーダーで全ての楽曲を作っているのがこの歌ってるオヒョク君という、うん、人なんですけど、非常にいい声だと思いませんか。でも顔が超怖もてなし。いや、これ歌ってる、もう本当だから、例えば杉山さん系とか、例えばなんかもっとこうシュッとした感じっていうか。浮かべますよね、これとね。そうでしょ、はい、東映薬剤映画のチンピラのヒットマン、ヒットマンみたいな。あの漫才の雷の左側にいてます。またすげえところ持ってきたけど。そうそう、この声の人こんな顔してんのっていうギャップがあるんですよ。だけど、すごい作家性も高くて、ね。素晴らしいですね。はい、これウィンウィンっていうのは、虫の羽音。を表してるような、言葉らしいですね。韓国国内で若い人たちの失業率が結構高くなっていて、でやることもなくプラプラしている若者がこの歌の歌詞の中の主人公はそういう感じなんですよ。で、仕事もなくフラフラ、かげろうのように漂ってる僕なんか
生きてる意味がないんだっていうことを歌ってるんですよ。それをこのサウンドでやってる。まあ、世の中大別すると、世の中にある音楽を大別するとモテ系か非モテ系かっていうことで言うと、僕はこのやっぱ暗い、作家性とかそういったものが割と非モテ系な感じがしてですね、はい、でだからこそモテ系の杉山さんが歌われてた曲とかを彼がカバーしたら面白いんじゃないかなとかって僕は思ったんですよ。でしかもこの声質、杉山さんの艶やかで伸びやかな声とはちょっと違って、スモーキーでちょっと歪みのある、歌い方もできてると言って、低めの音をかなとかって思ってると、ハイトーン高いところもパンとか当てられて、あれがずるいですよね。ずるい。いやいや、ずるいですよ、あなたも。ポンいきますよ、ポンいきますよ。そうですよ、そうですよ。もう随分ずるいんですけど、これをだから、今の若いアーティストが、はい、杉山清貴&メガトライブ、杉山さんの曲とかをこう再解釈でなんか歌ったらいいんじゃないかなってことを想像したわけです。で、そんな兵庫、はい、およく君にカバーさせたらいいんじゃないかなという曲をですね、はい、この曲をやりましたので、はい、ぜひ聴いてください。そして、2代目杉山清貴を探す。なるほどね。ちょっとこういうちょっと悲しげな感じをね。あ、もうイントロがいいですね。イメージできますね。できますね。できる、できる。涙の意味を噛みしめよう。この日のために調整してまいりました。いやいや、そこで入ってなんで用意してるの、サプライズ。いや、やっぱあの頃のね、杉山さんに憧れすぎてしまってでね、まあ、ちょっと親子くんを出しにして僕が2代目に輝きたい。大丈夫かもしれないですね。僕ね、本当にね、散々この歌にお世話になりましてですね。いやいやいや、当時はカラオケボックスとかじゃなくて、カラオケパブっていうのがあって、そこで口説き落としたい女性が現れた時にサイレンスがいっぱい歌うんですよ。ありがとうございます。その親子くんの声とかってどうですか、いいですかね、この曲カバーしたら。あのね、僕はどっちかっていうとアマチュアの頃から、まあ、張りっぱなしだったんですよ。ギャーで、ヨガトライブで抑えろ抑えろって言われてたんで、スタイルではなかったんですよ、このこういう歌いだって。でも多分彼の声としてはずーっと抑えてスッと爆発させる、それは非常にいいと思います。いいですよね、はい、俺よりいいと思います、うん、いやいや、そんなことはないでしょう。僕も一回なんか一回ノリツッコミでやっちゃったから、うん、そうですねって言っちゃったけど、あのうちのマッタのボーカルどうしたんですか。素晴らしいですよ。あれ、キー高いですよ、これだって。おいしいでしょ、これ。いや、でも本当にすごい着地できたなとかって。もう大変なところにじゃなくて足ぐねるんじゃないかなと思ったんですけど、素晴らしいです。2代目をしゃべる、ノーマイクで2代目をしゃべる。お墨付きいただいちゃってね、はい、この人の声もすごく良くて、この男の子が杉山さんの曲を歌われたら結構いいんじゃないかなということで、はい、紹介します。こちらの曲です。革命を起こすの夢を見る
で今は解散状態になってます。今歌ってたのはですね、小山田総平君と言いまして、うん、この当時26歳ぐらいだったのかな。率直に聞かれてどんな感じですか？いわゆる僕のスタイルと全然違います、はい、ストレートな、そうなんです、なんだろうな、テクニカルではない歌ですよね、はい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 、そうなんですよ。テクニカルな感じではないんですけど、なんかでも伝わってくるものがあると、はいはいはい、あとでも基本的には声がすごく伸びやかで、うんうん、世の中対別すると杉山さん系の歌声か、うん、そうじゃないかっていうことで言ったら杉山さんみたいな綺麗な声質とか、うん、伸びやかな声質のものとかと近いと思っているんです、うんうん、で彼には彼の、独特の作家性がありまして、ほとんどの曲を彼が作ってきてるんですけど、で当時なんかは、レッドホットチリペッパーズの中に尾崎豊がいるかのような、うん、そんな感じに受け取られていたような、うん、個性だったんですね。すごいなんかマニアックで批評性の強いものが好きかっていうと、そんなことなくて、サザンオールスターズが大好きだったりとかするような、そういうセンスの持ち主らしいですね。サウンドはこの、はい、まあ、聞いていただいたようにすごくシンプルで3ピースのバンドだったんですけど、うん、骨太でもメロディーとか結構覚えやすくて、なんかね、まあどこか絵本的な感じというかな。で鼻歌レベルでこういったなんかメロディーをこう構築することができるような、割とセンスが僕感じられて、歌詞の世界がどんな感じかなと思うと文学性が結構高かったりとかするっていうのがちょっと独特なんですよ。でこの声質と杉山さんがこうタコ組んだらどんな感じになるのかなと僕は無双していたんですね。エレカシの宮地、はいはい、宮本浩司と一回ちょっと某テレビ番組で一緒に歌ったことあるんですよ、はいはいはい、しかも僕のさよならのオーシャンを歌ったんですけど、最初こうどうなのかなと思って歌い出したら、なんだこいつっていうのもやばいぐらい来るんですよね。でそのやっぱ宮地を思い出しちゃって、で多分全然違う解釈で面白いと思います。そうなんですよ、全然違う解釈が乗っかって面白いことしてる。表現のなんか気持ちの持っていき方が全然違うと思うんで、それ聞いてみたいですよね。じゃあっていうので、これ2代目杉山清隆さんなってもらうべく、はい、彼が歌ったらいいなぁと思う曲は、うん、ということで選ばせていただきました、はい、こちらです。Thank you.
ビブラート少なくてちょっとスモーキーでまっすぐシューッといく、ね、そうなんですよ。逆にビブラートコネコネするの嫌いでしょ。そんなもんそれだったら僕できるからすいません、開けましたね、どうだろう。ということで、2回目杉山清隆は下スポーツってことになりました。結局そこにいたんです杉山さんの歌世界って結構今日、ね、この番組はあの杉山さんご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。杉山さんの声聞いた時にやっぱすごい説得力がやっぱあるけど、なんか若い人にもどんどんカバーされたりするっていう、もう全然楽しみですね。ですよ、はいはい、聞いてみたいですけど、ね、うん、いいと思います。こんな感じの番組でしたけど、いかがでしたか。いやー面白かったですね。なんか改めてだ、自分でもこの今回の選曲、はい、結構悩んだ中から引っ張り出したんですけど、めちゃくちゃ良かったですね。自画自賛です。今年中にもう一回来ていただけると第5回連続受賞、増えるだけですよ、ね、初の連続受賞もあり得る、嬉しいですね。北酒場ヤギの私、吉沢隆以来です。レコード大賞って我々総益ですからね。